ちょっと待ってくださいね。すごい戦いでしたね。あのジャッジ会の総評とかもね、ぜひ聞いて帰ってください。じゃあ、まずボール部門4位大志。ボール部門、4位の、大志にはですね、じゃあ神戸から RF リング RF リング授与お願いします。そのまま上げてください。おめでとうございます。大志に拍手。続きまして、3位たかしプロ社会人ナイト。頑張って、あとで借金やさず。たかしさんにはですね、 DM ボール、これ DM ボール DM ジャグリング、様からですね、いただいたこの DM ボールプレゼントです。お願いします。そしてですね、3位からは盾がありますんで、これも一緒に、真ん中です。はい、拍手。あれ、もらった人ね、これ、こっち画面の方にね、こっちの方にこう、見せてもらって。はい、シャッターチャンスですよ。シャッターチャンス、お友達ね、シャッターチャンスね。ください。さあ、続きまして、2位の発表です。2位は、なん、優勝者は残っていてくださいね、あと。じゃあ、なんにはですね、ダグルボール、ダグルボールです。ダグルボールです。ダグルクルーだからダグルボールでよかったよね。まだまだ。そして、記念の盾です。セカンドプライス、おめでとうございます。ジャグリング読めなくてよかったね。よかったと思います。さあ、1位はですね、これもなんとですね、社会人ナイトがプロム勝地静岡、ついにやったぜ。真ん中真ん中ね、優勝した、小辻のですね、奈良様からいただいてですね、 G ボールズエリート8プロ 73mm オレンジ、そして優勝の記念の盾が贈られます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、今写真、はい、カッターチャンスですよ。カッターチャンス、やっぱりね、地方からちゃんと出てきてもぎ取った。ちょっとじゃあ優勝の小辻君に一言いただきたいと思います。優勝しましたけど、今の感想を率直に教えてください。いや、今回、第1回関東大会と比べて強い人がたくさん来てたので、まあ、ちょっと諦めかけて練習して、まあ、よかった。ありがとうございました。またね、次の年もパーツしてくると思います。じゃあ続きまして、ディアボロ部門、行ってみたいと思います。まずディアボロプロモのですね、4位山崎。じゃあですね、ディアボロ部門、優勝した山崎にはですね、4位あれ、ディアボロをジャッジした人、これ誰か一人だけでいいんで、随所がしそうなんで。4位の、山崎にはですね、ゼロミルキーホワイトのディアボロプラスステッカーに、日本ディアボロ協会様からいただいたステッカーをですね、プレゼントしたいと思います。ジャッジの人、ジャッジの人、誰かディアボロの、ディアボロジャッジの人、ミルキーってこれだ。じゃあこれを山崎さんです。授与お願いします。おめでとうございます。そして、続きまして、ディアボロ部門、3位ハヤトさん、拍手。3位になったハヤトさんがですね、記念のこの盾、この盾、この盾と、ちょうどね、どうぞ。
S カーボンパープルが贈られます。ありがとうございます。日本ディアボロ協会様からいただきました。拍手。ありがとうございます。そして、続きましてディアボロ部門に亀井団長。亀井団長、もう僕も一瞬優勝かなと思いましたけども、なかなか難しいこの世界、準優勝の亀井団長にはこのセカンドの盾と、アドリームが贈られます。アドリームはですね、日本ディアボロ協会さんからいただきました。拍手。さあ続きまして優勝は、シュワッチですね。シュワッチカモン、シュワッチ。じゃあこちらの方、じゃあ、日本ディアボロ協会、斉藤さんからですね、記念のウィーナーの盾と、ラッドマフター様からいただいたこの、エボリューション G2 2個ということで、この豪華な賞品、はい、おめでとうございます。ウィーナーのですね、シュワッチさんに、ちょっとインタビューしたいと思います。率直に今の感想を聞かせてください。すごい、嬉しいです。8月の12日から15日に日帰りしても出ますので、ここでも立ちたいと思います。よろしくお願いします。はい、お願いします。今後もね、シュワッチのこのなんかこう JJS に勝ったっていうことで、なんかこう勢いをつけてさらに邁進していただければありがたいと思います。改めて拍手。さあ、盛り上がりを見せたフリースタイル部門、4位のですね、ケイ。4位のケイにはですね、けん玉、七波様から協賛いただきます。けん玉キャッチャー LED グローボディのですね、ポルポルストラップ、ポルポルストラップですね。これポルポルストラップ、これあのEM ジャグリング様からいただいております。ポルポルストラップ、この2点です。はい、拍手。またこれでけん玉もちょっとやってみてください。ありがとうございます。さあ続きまして、フリースタイル部門の3位、マコ。マコちゃん、マコ。フリースタイル部門、マコさんですね、ラッドファクター様よりマグネティックバトン。そうすると記念の盾が贈られます。どうぞ。念願の商品をゲットしました。ありがとうございます。一緒に買うと結構高いですからね。ありがとうございます。さあ続きましてフリースタイル部門、2位、あゆみ。惜しくも矢遅れはしましたが前線しました。フリースタイル部門、フーボナも歩みにはですね、ナランハ様からいただいたビアードのシガーボックスの、グローインザダーク、ね、これが贈られるということで、はいはい、これをあのやりながらフープ回すみたいな、ね、新しいスタイル、はい、ちょっとあの盾、記念の盾ね、奥さんから。じゃあ、授与の方お願いします。はい、ナランハ様からいただきました。ありがとうございます。そして記念の盾でございます。ありがとうございます。そしてフリースタイル部門、栄光の優勝、なんと破竹の勢いで連戦連勝していたピザマシのソイソイカモン。さあということで、中身出してください。いいですね。プレミアムハットだ。さっき回してたピザのやつとすごい色合うよね。合うよね。ということで、優勝した、ソイソイにはですね、ナナさんから出たばっかりのプレミアムハットも1万円以上しますからね。この、最高級の商品とこの盾ね、授与お願いします。はい、どうぞ。素晴らしい。じゃあ、来てください。まあね、まあ、なかなかやっぱりこうピザ回しっていう、まあ、ジャンルで、まあ、いろいろこう、まあ、変な話、寂しい時もあったりとか、なんでもっと人いないんかなとか、いろいろあったと思うんですけども、今回、フリースタイルで優勝して、どうですか？嬉しいです。
今後、活動というか、なんかこう、なんかどういう活動とか、今、社会人なんですか？いや、今、学生で休学中で。じゃあ、これからもっとじゃあピザ回しの普及活動に頑張ってくれるかな？いいと思う。いいと思う。ありがとうございます。でですね、皆さん、ここまでやってがっかりしないでください。ピザ回しさん、あなたの出番です。 PM ジャグリングさんがね、これ以外でもすごく頑張ったじゃないかと、あの人良かったのになんで賞もらってないの、入ってないのっていう方にですね、今まさにちょっとコロナ禍で何人かピザ回ししてみたいみたいなね、そういう気持ちになった人、これピザ回しさんから賞品もらってるんです。拍手。これがあればすぐできるんです。これなんですか？これもそう。じゃあ2名選んでいただいていいですか？2名チャンスです。2名チャンスです、はい、本当に良かった人ですよ。本当に良かった人。じゃあまず1名まず名前を言っていただきましょう。もう決めてますか？はい、じゃあ皆さんドラムロールお願いします。せーの、ヤボロの山崎さん。山崎さん、もらってる人に、もらってる人に、もらってるけど、まあ、それはもうね、PM ジャグリングさんが言ってるんだから、あのどうしても回してるところが見たかった。じゃあ、なるほど、あの授業の方お願いします。今でもみんなどっちかって言ったらこっちの人の方がドキドキしてたからね。次は絶対こっちから選んでね。もうちょっと頼みますよ、ね、じゃあもう一回すいません、ドラムロールお願いします。はい、ドラムロール。じゃーん、じゃん、ヤボロの青空ノートさん。よかった、よかったよ、これを待ってたんだよ。みんなを上げて上げてよ、もう青空ノートによかったんだから、もう青空ノート頑張ったんだよ。ありがとう。じゃあよろしくお願いします。いや、もう正直ですね、青空ノートさんね、一番初めの振りでですね、ブレイキングとディアボロやってるって話したじゃないですか。いつディアボロとその、ね、あのブレイクダンスが出るかって思って、出す間もなく終わっちゃったじゃないですか。ぶっちゃけちょっと撮ってたんですよね、わざわざ。結構あったんですよね。でもこれはもう勝負の時の音ですからね。まああれですけども、まあ恨むならジャッジの人に歌ってください。ということで、青空と拍手。じゃあですね、ステージ上でちょっとみんな並んでもらっていいですか？並んでもらっていいですか？ね、せっかくなんでね、記念撮影をしたいと思います、ね、全然もうみんなバッとこう入ってください、入ってください、ね、できたらですね、あの皆さん本当あの僕ですね、今回このジャグリングジャムセッション4回目になるんですけども、本当はもっとジャグリングやってる人もやってない人ももっと僕見に来てくれるかなと思ってたんですけど、やっぱりまだまだ出演者とか出演者の身内の方だけしかまだ来てないなっていう印象があります。ゆくゆくこのジャグリングジャムセッションで、まあ、例えば ZEP 東京とか、まあ、ゆくゆく武道館とかそういうところでやるにはぜひ皆さんのお力が必要です。今日この記念撮影をですね、あの Facebook、Twitter 等にアップしていただいて、僕楽しかったよと、来なかった人ちょっと損してますよぐらいの程度ですね、拡散していただいてよろしいでしょうか。よろしくお願いします。ということで、じゃあ記念撮影ねしたいと思います。じゃあ DJ 優勢もね行ってください。じゃあ皆さんよろしくお願いします。じゃあ写真スタートです。皆さん、あの楽しかったと10倍増しで書いてください。もうちょっと嘘でもいいですよ。嘘ついてもいいですから、わかりませんから。はい、ありがとうございます、ね、今回ね、参加されなかった方もぜひ次は参加してくださいね。山崎が参加できるんだから、誰でもできますから。懐が広いですからね、ジャグリングダンスセッションお願いしますね。じゃあいいですか？はい、ということで、皆さん、じゃあ最後にですね、
まあ、頑張った自分、そしてこの場所を借りてくれた、貸してくれたサンストリートで協賛してくれた、いろんな企業の皆さんにですね、仲間、自分に大きな拍手を最後にしてですね、終わりたいと思います。はい、じゃあ今日は本当にどうもありがとうございました。拍手。